佐野元春って言ってますかね、まあミュージシャン、その映画が今やってるんですよね。まあ今更って感じがするんですけどね、30年前の映画のフィルム、16ミリの撮影したフィルムが見つかったみたいですね。それをあのリマスターして、それを映画に流すみたいですね。まあ音声はなんか別の音源を使うみたいですね。別の音源っていうのが、その映画撮影した時に一緒に撮ってたテープの音声なのかな、それとも全然違うものを被せて今の作品として蘇らせるのかな。まあなんか面白い企画ですね。あとまあ普通の映画と違って、もう割引とか聞かないんですよね。なんか特別ななんか上映みたいですね。なんか最近よくわからないですよね、特別な上映ってなんか多いんですよ。あの今日同じ映画館で佐野元春の映画とあの小人図鑑のその映画がやってるんですけど、両方とも特別上映みたいなんですよね。だから割引が効かない、まあ、どういうことなのかな。あの映画館が企画してるものじゃない、いわゆる映画じゃないのかな、コンサート扱いとかで。だからまあいまいちよくわからないですね。まあなんだろう、こう特別上映っていうのを、ね、期待して見に行きたいですね。本当はあの貞子なんか見るより佐野元春見たかったんですけど、貞子あのホラー映画が好きじゃなくて、あの 4D スマホを使った映画体験という、それを体験したかったから、これまあ行ってみよう。あの昨日は貞子見ました。今日は、まあ、本当に見たかった佐野元春見に行きます。後で感想を言います。あのモタールの映画見てきましたね。なんかいいですね、あの1980年代、なんかすごい楽しそう、そんな雰囲気が伝わってくるんですよね。まあ佐野元春ってなかなかメディアに登場しないというか、テレビとかの音楽番組に出ないような人だったと思うんですよね。だからああいう映画とか貴重な、あの貴重な動画なのかなと思いますね。まああと結構佐野元春、あのウェブとか昔から活用してるんですよね。まだ企業とかホームページ、ウェブサービスなんで、なんかよくわからない、そういう時によくわからないファン交流サイトみたいなものを運営したんですよね。まあなんかボランティアみたいな人も絡めてみたいですよね。そこでなんか、まあ今つぶやきというとツイッターでつぶやく、まあそんな感じですけど、当時からサロンモタールってなんかつぶやいてたんですよね。まあ本人だ、まあ私は本人のサイトだから本人だと信じきってますけど、なんか面白いつぶやきで、クマキラーのキラーはなんか殺す、殺虫剤だから殺すという意味でわかるけど、クマってなんだろうって書いてあるんですよね。なんかそればっか思い出すんですよね。なんかサロンモタールっていうとクマキラーとか、なんかそんなイメージがすっげえある、そんな感じなんですよね。結局そこつぶやき、クマキラーのクマ何かって解決してなかったんですけど、まあ後でなんか他の人が調べたら、あのクマ、まあフがフライ、ハエですね。それマがまあモスキート、まあ英語発音でマスキートって、まあモかマに近いそんな感じで発音されるカだから、ハエとカを殺すという意味なんですよね、クマキラーって。まあ後から調べたらそうですよね。車掌狙い高津エリアです。まあ私の頭だと佐野元春とクマキラーがなんか思いっきり結びついてるんですよね。それとまあ90年代のなんか超緩いウェブサイト、なんか今そのミュージシャンのウェブサイトとかっていうとかっこいいんですよね、しっかりと。でも当時の元春のウェブサイトってなんか、あの手作り感満載なんですよね。まあなんか面白かった。あのまあ今だとなんかウェブサイトとかってなんかブランディングしろとか、なんかそんな話が出てきますけど、まあそんななんか設計された洗練度ってのは全然なかったんだけど、すっげえ面白かった、そんな感じなんですよね。まあ本人の感性のもとにその HTML とか書ける人に任せた、そんな感じがするんですよね。
今だとウェブデザイナーって専門の人がいて、まあ何か味気ない、かっこいいんだけど味気ない、そのまんまあの既存のポスターとかがそのままウェブに移動してる、そんな感じがしましたけど、あのサノモタールのウェブサイトって好きだったんですよね。まあ今はまあ今風になってますけど、当時は面白かったですね。そこら辺で思い入れがあるんですよね。もちろん1980年代、あの感じ、まあ体験してないですね。当時そんな音楽に興味なかったし、84年小学生か、僕はなんかそんなのに興味を持つこともなしなく暮らしたって感じですね。なんか映像を見てて良さそうなんですよね。すごい楽しそうですからね、見てる人たちとか。まあバブルって時代なのかな。まあそれを垣間見れたって感じですね。